Engine for the Life。 車で行こうです。今回紹介するのは6世代目となったホンダのミニバンステップワゴンです。トヨタノアボクシー、日産セレナとともに5ナンバープラスアルファサイズのミニバンを牽引してきたステップワゴン。ファミリーのためのミニバンという原点に立ち返った新型の実力をじっくりと検証していきます。歴代のステップワゴンはホンダらしいアイデアのユーティリティを売りにしてきました。新型はどうなっているのか、ユーティリティチェックで詳しく見ていきます。ではポイントを見ていきましょう。1996年にエンジン横置き FF ベースのミニバンとして登場した初代ステップワゴンから26年、安心と自由をテーマに6世代目となる新型ステップワゴンが登場しました。新型はシンプルで親しみやすいデザインのエアー、精悍で品格のあるイメージを追求したスパーダの2種類を用意しています。エクステリアは派手なキャラクターラインを使わず、磨き込まれたボクシーなプロポーションでステップワゴンであることをアピールしています。インテリアでは水平基調のインパネデザインや窓の下端を50ミリ上げるなどして開放感と車両感覚のつかみやすさを両立。また3列目シートからの視界を工夫することで乗り物酔いの低減を図っています。パワートレーンは2種類。 EHEV と呼ばれるハイブリッドは2リッターエンジンにモーターの組み合わせ、ガソリン車は 1.5 リッターターボエンジンに CVT の組み合わせとなります。価格帯はご覧の通り、スパーダプレミアムラインは7人乗りのみ、その他は7人乗り8人乗りの両方が設定されています。走りにホンダらしさがどう感じられるのか楽しみですよね。そうですね。ということでこの後いよいよ試乗に行きます。シンプルなデザインにこだわったエアーのハイブリッドモデルを高速道路とワインディングで試します。安心と自由をシンプルな箱で表現したホンダステップワゴン。今回はステップワゴン EHEV エアーを岡崎五郎が試乗します。Engine for the Life。 さあ今日は新型ステップワゴンに試乗しています。実はこのステップワゴン、僕にとってすごく思い出深い車で、96年に初代登場したんですけれども、で買ってるんですよ。当時子供がまだちっちゃかったっていうこともあって、このミニバンがすごく便利に思えた。でそれまでのいわゆるミニバンというかワンボックスカーってキャブオーバータイプ多かったんですね。 FF ベースでこのワンボックス、いわゆるミニバンを作ってきたっていうことで、かなり初代ステップワゴンってエポックメーカーだったんですね。それから随分年月が経って6代目のこの新型、本当にいい車になりましたよね。当然といえば当然なんですけれども、この外観なんかもめちゃくちゃ質感が上がってきました。ある意味先祖返り、初代返りしたとも言えると思うんですよ。本当にシンプルで道具感があって安っぽさが全くないという、そういう世界観はとても魅力的ですよね。いやしかしインテリアもとてもいいですよね。特にこのダッシュボードの見晴らしっていうんですかね、これがすごくいいです。もう直線基調というのもあります。それからもうこの A ピラーを先代よりも手前に持ってきてることによって見切りもいいですね。実は今回から全幅が1750と3ナンバー枠になったんですが、見晴らしの良さによる車両感覚のつかみやすさということを考えると、僕はむしろ先代よりもこれ運転しやすい、取り回ししやすいんじゃないかなと、そんな風に感じてます。
高速道路をゆったりと走ってる限り本当に静か。じゃあ加速をしてみようっていうことで今アクセルを半分ぐらい踏んでみますね。はい。すごくスムースですね。で、基本的にはモーターで駆動するので、パッと踏んだ瞬間のクッっていうタイムラグのない加速フィールもすごく気持ちがいいですし、あとはぐーっと伸びていく感じもとてもよくできています。乗り心地も悪くないですね。ただしちょっと路面の大きめの段差乗り越えた時はガツンガツンと角の立ったショックが伝わってきます。そこぐらいですかね、気になるのは。それ以外は、直進安定性、あとは路面のそのうねりなんかに対するバネ上の収め方なんかも含めて、すごく快適ですね。さあ、ワインディングに入ってきました。すごくいいなと思うのは、当然これ上り勾配なんでエンジンの回転数上がり気味なんですよ。上がり気味なんだけれども、エンジンがすごく気持ちよく回ってます。変な雑味がエンジンにないので、エンジンがこうやって回っていても全然気にならないというのが、相当これエンジン自体に手を加えた効果出てますよね。はい、今コーナーに入ってきました。いいですね。足も綺麗に動いてますし、それから必要以上に車が揺さぶられない、それからハンドルを切っても必要以上にバネ上が傾かない、すごくしっとりとしていながらもしっかり感もあるという、とても安心感のあるバランスの取れたセッティングになっていると思います。でコーナーで結構ハンドルを切っていくとステアリングが今度重くなってくるんですね。でこの重くすることによって切りすぎを防いで、このクイック感とバランスをさせているわけです。一方でこのステアリング自体が単に重くなるという感じなので、軽くしたままでもいいので、そのインフォメーションを豊富にすることで、なんかミニバンらしいすごくすっきりとした軽く回せる、でも路面の状況、タイヤの状況分かりやすいんだよねみたいな方向になれば、僕はそっちの方が、いいかなという感じも正直しています。この新型ステップワゴンなんですけれども、僕が何よりも気に入ったのがもうデザインですよね。特にこのエアーの本当にシンプルでいて美しい豊かなデザイン、これもミニバンの中ではピカイチだと思います。ミニバンって今すごくトヨタと日産とホンダでシェア争いしてるわけじゃないですか。そんな中で相当実力派のモデルに仕上がってきたと思います。はい、それでは安全性の評価に行きましょう。ホンダ新型ステップワゴン、このような評価になります。よくできましたですね。そして燃費なんですけれども、今回は440キロ走ってリッターあたり 13.8 キロとなりました。ともちゃんどうでした？はい、1.5 リッターのガソリン車の走りも磨き込まれていて、エンジンフィールもいいですし、あと軽快でまろやかな乗り味、思い通りに走れる気持ちよさがありました。なるほどね。ハイブリッドの方ってとにかく静かじゃない、はい、でモーターの良さも出てるんだけど、どっちかというとエンジンターボの方は元気な感じなのかな。そうですね、ちょっと勇ましさも若干聞こえてきて、でも乗り味もいいっていう、なるほどね、これはおすすめでした。はい、両方選んで両方試乗してから選ぶといいかもしれないね。そうですね、はい、ではここでステップワゴンのユーティリティチェックです。試乗した EHEV エアー7人乗りでチェックしました。まずは3列目に乗り込んでみたいと思います。この電動式のスライドドアを開けていくと、このようにですね、広く開いてくれます。で3列目に行くときは2列目をアレンジしますが、このようにスライドをしていきます。シートベルトがシート内蔵式で壁から出ているわけじゃないので、チャイルドシートをつけていてもスライドすれば乗り込める感じなんですよね。でこんな感じで乗り込んでいきますが、実際に座ってみて、ヘッドレストを上げて、この空間見ていきましょう。基本的に2列目がスライドするんですが、今この状態でげんこつが3つ分入る状態です。で頭上の方も結構広く取られていて、3列目なのにげんこつ 2.5 個入りました。でこの横のところにはドリンクホルダーが左右2個ずつ、合計4つついてました。
2列目のシート、この状態で膝前結構広いんですよ。これで、げんこつ4つ入っちゃいました。で頭上はというと、これもですねかなり広くて、げんこつなんと5つ分ですね。すごいね。小学生の低学年ぐらいのお子さんなら立ったまま着替えができそうですね。でここにポケット類もあるのでスマホなんかも入れやすそうですし、あとはシートバックテーブルもありましたね。そしてこのレバーなんですが、これを引くとこれ実は横にもスライドできて後ろにも大きくスライドできるんですよ。内側にすると後ろまでぐっと下がるんですよね。でさらにラゲッジスペース、このテールゲート、このエアーは手動式になりますので、こんな感じで開けてきます。でここは切り立ったかなり正方形に近い開口部がありますが、3列目を起こした状態だと深いスペースがあります。でこのスペースにですね、実はこんな風に片手で簡単にシートを格納できるんですよね。これすごいよね。これガソリンタンクが全席下にあるので、こういうゲートができると、低床フロアで荷物がたくさん乗りそうです。でシートアレンジについては3列目は床下に格納できるほか、2列目は内側のレールにして後ろの方にすると、大きくスライドして膝回りが広く取れますね。ノアボクシーはパターンと左右に跳ね上げるタイプだったね。これもう畳んだ時のフラットな感じ、これ抜群だね。そうですね。はい、この後はメーカーの開発担当者の方にお話を伺います。それでは開発を担当されたホンダの有坂さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。いや有坂さん、すごいかっこいいモデルできましたね。ありがとうございます。いや僕ね、初代のステップワゴンのオーナーだったんですよ。シンプルさがすごく好きだったんですけれども、なんかそれが帰ってきてくれたなって感じなんですけど、いかがですか？正直言って決してそれと同じようなものを似せて作ったというわけではないんですよ。ただし元々の世界観というものをあれは大事にしました。それと同時にですね、昨今いろいろな家電やら何やらちょっとシンプルなものっていうものも何か好まれてきてるなというので、これからの兆しがあるんではないかというのを含めてですね、ちょっとかなりシンプルな方向に振りました。トヨタのノアボクの開発責任者の方は、いやミニバンってどっから見ても同じなんで顔が勝負なんですっていう話だったんですけどね。でもステップワゴンは必ずしもそういう考え方でデザインされたようには僕には見えないんですけれども、とにかく非常に気をつけたのがですね、どのビューどの角度から見ても綺麗に見えるように、それはもう非常にこだわりましたね。クレーで実際削って作っている時、もうそこはもう常に私一緒にいまして、この角度から見て、それでサイドビューから見て、それでまたリアクォーターから見て、マリアから見てという、そういうのを全て見てですね、ちょっとなんかこう違う風に見えないとか、そういうのを常にそのデザイナーさんたちと話しながら、それでもうかなりちょっと時間をかけて作り上げました。走り始めて最初に感じたのが、あれ静かって思ったんです。静粛性かなりこだわったところじゃないですか。本気でこだわりました。やっぱりとにかく今回は静粛性、それと乗り心地、ここがもう徹底的にもうやり込みましたね。EHEV の方に関しましては、特にですね、もうエンジンのクランクをちょっと作り変えたりですね、それだとか制御の方で車速に応じてエンジン回転数を上げてるのです。なので車速に応じてあげると走行音と走行の外からの音ですね、それと相まって決してうるさく感じないんですね。というのと、あとは実際に走ってる感じ、加速してる感じを演出するために、完全に車速と合わせてエンジン回転数を上げるようにしてます。なるほどなるほど。僕はエアの方が好きなんですけど、なんか売れてるのはスパーダの方らしいですね。ちょっとお客様たちの声からしますと、やはりスパーダの方がちょっと装備的なものが多いとか、そういう話もあって今スパーダの方が売れてるというのもあるんですけれども、もともとの狙いはやはり本当にお子様が小さかったりする場合っていうのは、本当このエアーの方、こちらを実は買っていただけて、それでもう子供がちょっと大きくなったりしたご家族ですね、そういう人たちにはスパーダっていうようなもともとのコンセプトで開発は進めていたんですね。
ただしそれはあくまでも企画の話であって、はい、本当より幅広い方々、誰もにが本当に乗って満足していただける車に仕上がってると思いますので、ぜひとももう皆さんにお買い上げいただければなっていうふうに思っております。そうですね。はい、はい、今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、それではここでステップワゴンの評価に行きたいと思います。僕の評価はこのようになりました。丸、道具感と質感を高度に両立させたデザインです。道具感っていうことでいくと、あんまりデザインの要素いっぱい入ってるわけじゃないんですよ。ただね、四角く見えるんだけれども、本当に面の張りとか、それからタイヤと窓のバランスであるとか、そういうところが本当によくできてるんですね。ですからこれ、引き算のデザインなんだけれども、見るとすごく豊かに見えるし、質感も高く見える。このデザインはね、超優秀だと思います。×はですね、エアとスパーダの装備差なんですね。これ詳しくは藤友に解説してもらいますけれども、僕だったらエアが欲しいんですよ。ただ、ちょっとね装備がエアだと選べないものが多い。そんな結果もあって今 85% の人が、スパーダの方を選んでると思うんですが、エアをそこら辺もっともっとね装備を充実させていけば五分五分ぐらいにいくポテンシャルあるんじゃないかな。そうなってほしいなと思います。はい、私は丸なポイント。これはモダンで洗練された内外装と、あとホンダらしさを感じる作り込みです。デザインの魅力については五郎さん語ってくださったんですが、インテリアについても酔いにくさを追求した設計であったり、あと快適に過ごせる配慮もされてますし、あとはやはりガソリンタンクを全席主体に配置するセンタータンクレイアウト、これがもたらす低床フロアとシートアレンジはホンダならではだなと思いました。そしてバッテン、これはやっぱり五郎さんと一緒でですね、エアーを買いたくても選べない装備がある。はい、で例えばその内容として見ていくと、パワーバックドア、電動開閉式のやつですね。あとは本革の、ステアリングであるとか、あとシートも2列目のオットマン付きの全部欲しいやつじゃない上質なシートとかそう選べるようになると、エアーのデザインで買えるのにって思ってる人いっぱいいると思うんで、今後の展開に注目しています。そうだね。はい、はい、というわけで2人の評価はこのようになりました。Engine for the life. さあ今日はホンダの新型ステップワゴンをご紹介してきましたが、皆さんいかがだったでしょうか。ともちゃん改めて。はい、やっぱステップワゴンってこのミニバンっていうジャンルを世の中に広めた存在だと思うんですよ。そうした意味ではすごくホンダらしい価値、エンジンの気持ちよさとかもちゃんと磨き込んでるところはちょっと嬉しくなっちゃいました。ミニバンなのにエンジンをちゃんとやってきたみたいなところはホンダらしいなと思う一方で、僕はね今回本当にデザインも先祖返りして初代オーナーだった僕なんかも見て本当に良くなったな、でもなんか世界観は残ってるなっていうのを感じられたのもとても良かったと思うんですよ。で気になったのはやっぱり僕ら2人が×つけたスパーダとそれからエアのなんか扱いの違い。僕はなんかエアっていう車はすごくホンダの本社のある青山付近で似合うような車だと思うし、スパーダってどっちかっていうと研究所のある栃木に似合う車だなと思うんだけど、でも売る側の青山にいる人たちがエアをちょっと軽く見てるというか、なんか冷遇してんじゃないのっていう感じはちょっとあるよね。お客様にとって選べる1台はどっちかになっちゃうわけですから、できればデザインの好みで選べるようにしてほしいですよね。そうなんですよね。だからもうノアボクみたいな本当に顔が強い車が人気がある一方で、じゃあそれとは違うステップワゴンならではホンダらしいのっていうのだと、僕はエアーってことになると思うんで、だとしたらエアーを欲しい人がちゃんと嬉しく喜んで買えるような装備っていうのをちゃんとね平等に与えればいいのになと思うよね。スパーダはスパーダのかっこよさもあるんですけどね。あるあるある。だからあれなんかも本当に好みっていうことでどっち選ぶかっていうのはお客さん次第なんだけれども、その選ぶっていうところでこっち選ぶとこっちこれが手に入らないんだなという残念な思いをさせないように今後ね改善期待したいと思います。それではまた来週お楽しみに。旬のニューモデルをモータージャーナリストの岡崎五郎と藤島智子が徹底紹介する車総合情報番組、それが車で行こうです。 TVK では毎週日曜夜10時、再放送は毎週土曜朝11時で好評放送中です。また番組のホームページからは過去の見逃し配信や放送内容が簡単に検索できます。皆さんのより良い車ライフにぜひ
お役立てください。 Engine for the life.